はい、ショールームをご覧の皆さん、こんばんは。火曜はジョーカーの、ということで始まりました。はい、まあ、揃って言えたかな、わかんないね。どうだろう、わかんない。どうだろう。ます、はい、私たちニアリーコールジャイ、略してニアジャイは、指原莉乃さんがプロデュースされているアイドルグループのイコールラブさん、ナットイコールミーさんに続く第3のグループです。この番組で皆さんと交流しながら、いろいろなことに挑戦してアイドルの基礎を学んでいきます。はい、そして今回もそれぞれの場所からズームをつないでお送りしていきますので、よろしくお願いします。お願いします。はい、それでは早速一人ずつ自己紹介をしていきたいと思います。じゃあ今日はですね、自分の自己紹介と一緒に2022年最後のジョイドンということで、ニアジョイで、最後のジョイドンであることと、ニアリーコールジョイが4文字であることにちなんで、今年の自分を4文字で表すと何かなっていうのを自分で考えて、4文字なら漢字でもひらがなでも OK なので、フリップに書いて、4文字を書いて自己紹介と一緒に話していきましょうということで、はい、はい、では早速私から自己紹介していきたいと思います。はい、はい、福岡県出身18歳の村山優香です。よろしくお願いします。はい、今年の4文字は日々充実にしました。可愛い子がついてる、はい、理由はですね、ラジオに入る前もすごく楽しかったんですけど、ニアリに入ってから新しいこと続きで、こう、もう毎日が楽しくなっちゃって、起きるのですね、こう今日はどんな一日かなっていうので、毎日楽しく過ごせた1年だったなということで、いろいろな出会いもあり、本当に楽しい1年を過ごすことができました。まだもうちょっとあるけど、ということで、素敵でございます。いいね、よかったね。感謝、そう、本当に。じゃあ、では続いて、自己紹介お願いします。誰だ？あゆみ？あゆみじゃない。はい、すいません。はい、福岡県出身19歳の市原あゆみです。そうですね、私のその4文字は、喜怒哀楽です。おー、やっぱりね、あの木、うん、は宮城に加入できたこと、本当にもう嬉しかったっていうのと、ドはこれはね、誰かにとかじゃなくて自分に、本当に、ダンスも本当に私はね、下手くそなので、本当に、なんかずっと踊れなくて、こう自分にムカついたり自分のドで、喜怒哀楽は、そうですね、コロナにかかっちゃった時があって、初めてコロナにかかったので、ちょっと悲しいってなりました。で、次、楽は、やっぱり、ライブが本当に楽しいっていうのと、あとやっぱ、ファンの方とのたくさんの交流があるのでね、お話し会とか、やっぱライブとか個別撮影会とかもたくさんあるので、そういうイベントが本当に楽しいです。はい、みんな優しくてね。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、続いては私ですかね。うん。はい、神奈川県出身19歳のあいみこと小沢あいみです。私の今年の漢字は、漢字4文字は新たな私です。新たな私です。はい、そうですね。今年は本当に周りの皆様のお力のおかげで、本当に新しい環境に飛び込ませていただけて、新しい出会いがすごくたくさんあって、本当にみんな言っているんですけど、毎日本当に幸せですし、今まで19年間生きてきて、また自分ってこういう一面もあるんだっていうか、そういうのを今また今年、気づけた年でもあったので、新たな私にしました。頑張ります。よろしくお願いします。はい、いきます。埼玉県出身18歳の藤沢莉子です。私の漢字4文字は、じゃじゃん。虚子貫徹
すごい初めて聞いた。すごい真面目になっちゃったんだけどこれは漢字の通りで、なんか最初に決めたことを貫き通すっていう意味があって、うん、なんかこれにさ、ニア城に入れて、うん、いろいろさ頑張ろうって思って自分で決めたことだから貫き通そうっていう一年です。かっこいい、はい、すいません、かっこよお願いします。なんかかっこいいね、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 なんだ今日はこの4人でお送りしたいと思います。はい、はい、お願いします。お願いします。でですね、うん、そうだね、なんかみんな聞いたところとかある、さっきの自己紹介であのコメント欄でね、そのみんなさ、漢字4文字って言っちゃったんだけど、言われたのはさ、4文字だったら何でもいいって言われたじゃん、英語でも。でも、ね、なんか流れ的に4文字、漢字4文字みたいになっちゃってて、コメント欄があいみの時になんか、漢字じゃないよみたいな言ったんだけど、4文字ならいいっていうのがありましたっていう気がして。そうだね。そうだ、みんなかっこいい、なんか誰も漢字4文字にすればよかった。大丈夫で、うん、うん、うん、かっこいい。いいね。あ、動画すごい気になってドキドキしちゃった。そう。なんか何を言うんだろうと思って、誰かに怒ったの。そう。どうしよう、ここにいたら。自分にね、ガッツいて。で、今日はね、年長組なんですよね。そうなんです。組み合わせが。そうですよね。ね、嬉しい。みんな、なんか、これがさ、この4人ってなった時さ、うん、私多分全員に言った。最年長だけとか言って、みんな連絡言われた。あゆみん、あゆみんにも直接言ったんだよね、多分ね。そう、そうなんだよ。楽しみにしてた今日。いや、でもね、本当にこの中だと多分一番私が精神年齢めっちゃ低いと思うから、お姉ちゃんって感じで皆さんついてきて。嘘、私よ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 。いや、みんな本当にでも大人ですよ。いや、大人だよ。しっかりですからね。頑張ってついてきます。みんなについてきます。はい。で、だからね。はい。では、今日はこの日でお送りしたいんですけれども、はい。では、ここで、ショールームを楽しむための機能について説明させていただきます。お願いします。はい。まずですね、名前付きのコメントやギフトを送るには、無料の会員登録が必要です。まだの方はぜひ会員登録をお願いします。そしてギフトを投げたりコメントをしたりすればするほど、あなたのアバターが上の方に表示されます。エンディングで上位13位から1位の方のお名前をお呼びさせていただきます。さらに画面下のツイッターマークを押すと、この番組の宣伝と拡散ができます。アバターの上に鳥さんのマークがついている方がもうツイートをしてくださった方ということで、まだの方はぜひツイッターでの拡散をお願いします。お願いします。お願いします。ぜひコメントで参加してニアジョイと一緒に盛り上がりましょう。それではここでですね、番組を拡散していただくために、皆さんにスクショタイムをしていただきたい。スクショ思います。5秒間したいと思います。じゃあ皆さんぜひね、このスクショで拡散をお願いします。はい、どんなポーズしますかね。お姉さん、お姉さんっぽい。お姉さん任しとけ。どうしよう。お姉さんっぽいポーズって何。お姉さん季節用お姉さん。できますか。じゃあお姉さんっぽいで5秒いきますね、うん、いきます。5、4、3、2、1、0。できましたかね。お姉さんだったかな。お姉さんっぽくて、いただきなと思います。すごいコメント欄笑われてますが、めっちゃ笑われてるでしょう。嬉しいわ。笑ってね。ありがとうございます。皆さんぜひよろしくお願いします。うん、お願いします。それでは上手に撮れた写真はぜひね、ハッシュタグジョイドンで、ジョイがひらがな、ドンがカタカナで一緒にツイートもお願いします。お願いします。はい、それではね、
ここからは私市原恵美が進行していきます。よろしくお願いします。お願いします。最初は番組が用意したトークテーマで話して、うん、その後に私たちが事前に考えてきたトークテーマで話していきます。まず最初のトークテーマは、うん、今日が今年最後のジョイドンなので2022年のグループ活動を振り返って特に印象に残っていることはです。おー、パチパチ深い、パチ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 、いいね、パチパチ、特に印象に残っていること、うん、でもね、たくさんね、いろんなことをね、私たちは経験させていただいたから、うん、いっぱいあるけど、うん、なんか特に印象に残っていることありますか？ね、ちょっと、ね、ありすぎるんですけど、うんうん、私どうだろう、うん、あ、どうぞどうぞ。あ、じゃあ私はですね、あ、いよいよ、行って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 、リコお姉さん行ってください、リコお姉さん、はい、リコネさん、私もちろん、うん、ファンの皆さんに会ったりすることも本当に思い出なんですけど、うん、やっぱりそれまでのリハと か、うん、なんかテストの日々がなんか全部すごい思い出で、やっぱりカバーとかも本当にたくさんさせていただいたし、うん、メンバーともさ結構やっぱ朝から夜まで一緒とかさ、うん、続いた日があって、それでなんか結構お互いのことを知れた気がするから、うん、1年を通してね、そうだからそれは結構思い出ですね、私は。うん。うん。全てだよね。なんか何気ない日常がさ、すごい楽しいし、そうそうそう、宝物だし、なんかレッスン室だからさ、ちょっと気軽にさ、話してるだけでも、なんかすごいね、一個一個思い出。まあ、ほんとわかる。家族よりも長い時間を過ごしてるんじゃないかってぐらい。いや、うん、そうだよ。この状況が見て、うん、そうだね。確かに。だって一日中リハとかしてる時はさ、全然メンバーの方が長いもんね、いる時間。うんうん、そうだね。ね、本当青春ですね、本当。そうですよね。ね、うん、本当にありますかね。めっちゃ爆笑してるけど、リコちゃん。リコ。なんかもうさ、どう、なんかクラスメイトみたいなさ、本当ね。そうだよね。だよね。そうだよね。うん、みんなどうぞ。みんな、ありますか、うん、ありますか、ありますか、あいちゃん、あいちゃんはですね、あいちゃんはですね自分大丈夫で、本当に全部思い出だけど、やっぱりみんなと初めて出会って、なんかまだなんかそわそわしてる中、メリーコールジョイの MV を撮った日がすごい思い出でやっぱりね、自分 MV の日ってやっぱ朝早くから夜までいるから、さっきリコも言ったようにずっと一緒に一日いるから、その感じもすごい自分は好きで、で、あの日は本当に、なんだろう、こっから始まるんだっていうのがすごい自分の中でも感じたし、頑張らなきゃなと思ったし、なんかもっともっとみんなのことを知りたいっていう気持ちで溢れてて、本当にずっと忘れないなってすごい思う、あの日は。なぁ。そう。ジーンとくる。ね、本当にこれからも楽しみで頑張ります、みんなと頑張ろう頑張ろう。じゃあゆうかちゃん、うんうん、あ、行きますか。あ、すごいよ、あいみドキュメンタリーよかったって、うん、あの、え、あいみそう、ね、うん、ね、ういういしかったよね、多分みんなが、ね、ういういしかったもん、いや、そう、懐かしい、もう、うんうん、じゃあ私行きたいと思います、うん、ちょっとみんな知ってるからちょっとあれかもしれないんだけど、全然私は、ね、あの本当にこう、うん、もう新しいこと、さっきも言ったんですけど、新しいことをもう続きの1年だったなっていうのがあって、その中で、うん、あのお仕事もたくさん、うん、あのさせていただいて、取材だったり、うん、写真の撮影だったり、うん、そしてそのテレビ番組、うん、結構こう印象に残ってて、出演させていただいたことが、あの、うん、テレビのセットを見るなんてことも初めてだったし、うんうん、そうだよね、の切り替えとかの、うん、そのこのシーンの時はこのカメラを見てみたいなのがあった、うんうんうん、切り替えとかもこうそういう構造じゃないけど仕組みになってるんだっていうのが、その歌番組の出演というか、うん、の形だったので、すごい緊張なんですけれども、うんうんうん、その分、その、なんだろうな、新しい、なんか初めていろいろなことを知れたなというのと、うん、
なんだろう、今アイドルしてるなっていうのをすごい実感になって、うん、ね、ありがたい、書いて、ですしっていうのが思い出ですね。ね、本当にありがたい一年だよね、本当に、ね、そうだよね、本当に、うん、まだ私たちはデビューもね、うん、してないのにね、うん、たくさんの曲もいただいてね、はい、うん、MV 撮影も、ね、そう、本当にそうですよ、ね、うん、本当に本当に恵まれてますよね、うん、ありがとうございます、日々を忘れずに頑張りましょう。はい、ね、頑張りましょう。うん。なんかやっぱ、はい、今年最後となるとさ、深い話になるね。うんうん、ね。ね。ね。うんうん。なんか、ね、ありますか、うん、来年の活動に向けて頑張りたいこととか、挑戦してみたいこととか、ある、うん、ある、でも、来年はさ、もう、この間発表されたけど、うん、ね、追加公演をさせていただけるということで、もう、なんだろう、来年だけど、もう、その予定というか、させていただける機会が決まってるっていうのが、すごいありがたいことだなと思うので、みんなでまずはね、うん、ハッピーニューイヤーしたら、もうそこを向かってね、頑張りたいなって思うんで。頑張りましょう。ね。うん、頑張ろう。楽しみにしてるという、うん、ね、よく見るので、本当にありがとうございます。うん、頑張ります、うん、ありがとうございます、頑張ります。はい、じゃあそれでは次に、本番前にメンバーが考えたトークテーマで話していきましょう、うん、ですね、それはトークテーマは最近日常生活で感情が大きく動いた出来事、うん、何でもいいです。なんか怒ったこととかでもいいし、うん、悲しいってことでもいいし、楽しい、嬉しいとか、うんうんうん、ということで幅広いね、大きく動いたこと、うん、いや、について話していきたいと思います、はい、はい、誰から行く、誰から行く、誰から行く、誰でもいいよ。どうする、じゃあ行くよ、あいちゃん、いいよ、はい、喜怒哀楽、あ、喜怒哀楽じゃない、私はこの間その、で結構ね、ちくわが好きで、いつもなんか帰ってきて帰り道にちくわを買ったりするんだけど、いつも5本入りで100円だったの、ずっと。だから、うん、普通ね、なんか4本入りで100円とか100何円とか多いんだけど、うん、そこは5本入りで100円なの。だからお得じゃんと思って、もうそのちくわが大好きで、本当に買い続けてて、そのちくわのプロで、もうちくわの味で聞き味みたいなできるぐらい好きなのね。だけどこの間だと帰り道寄ったら120円になってて、うん、しかもなんかちょっと一本一本がちっちゃくなっちゃうの。だから、はやりましたと思って動揺しました。はい、動揺した。結構あるよね、そういうのね。うん、そう。量少ないけど。そうなの。そうなの、やっぱ今ね、仕方がないことだけど、ずっとね、100円ちくわにね、支えてもらってたんで、うん、その120円になってたその20円がね、ちょっとね、びっくりしました。うん、動揺しました。そりゃね、受けますね、でもね。経営案件ですね。はい。はい。じゃあ次は。じゃあ、誰も。じゃあ、リコ、はい。はい。私はですね、この間、で改札を出るときに、うん、目の前に本当もう1メートルぐらいの小学校の男の子がいたのよ、うん、1つの、うん、そう子なのかな、うんうん、あ、本当ちっちゃかったの、うんうんうん、なんかこうランドセルからさ伸びたさ、うん、なんていうの、うん、定期かなをさ、うん、一生懸命こう改札にピーってやって、うん、なんかお母さんにこう電話かけてて、うん、なんかすごい感動しちゃって、うん、こんなちっちゃい子が電車に乗って、うん、確かに連絡してるんだと思って、うん、そう、だからなんか私がそんなさ後ろからさ、うん、なんかカフェコートとか着て絶対怖いお姉さんが後ろから迫ってきてるって多分思われてたんだけど思ってないよ。ちっちゃなことでね、感動しちゃったっていう話。だから電車にね一人乗ったりするとさ、あ、偉いねって勝手に思っちゃうよね、うん、はい、なんか、ね、体の半分がランドってるぐらい、うん、本当にちっちゃい、ランドってる、うん、そうだからそうやって通ってる子がいるんだなってちょっと思って感動しました、うんうん、いい話、いい、やっぱ母性爆発しちゃうよね、じゃあ次ゆうかちゃん、はい、行きます、はい、ね、これはね、最近さちょっと雨降ってたこともあったじゃん、うんうんうん、そうね、私ね、傘持っててたの、うんうん、
普通にあの、うん、なんかいろんなところ行ってたの、なんかお店の中入ったりしてて、うんうんうん、でなんかその、うんうん、ご飯を食べた瞬間に傘を置いて、うん、で出てもう一時経ってたの、うん、2,3 時間ぐらい経って、だから、うんうん、傘がないっていうことに気がついて、うんうん、でけどその時にはもう傘のありかを私の記憶ではなくなってたのよ、うん、もうご飯、うん、でもなくってもうどこだみたいな感じで、うん、あの傘をなくしたことに、うん、あの感情がもう揺れ動きました。揺れ動き、なんか傘ね、あの傘ってちょっと大事じゃない、うん、なんかこう、だから、うん、自分でちゃんと買ってた傘だったから、うん、買ってたと思ってショックだったんだけど、うん、その食べ物屋さん、最初に行った食べ物屋さんに行ったら、うん、ありました。なので、うん、あ結構そうね、そう、ちょっと傘がなくなってた瞬間、うん、気づいた瞬間はドキッとしましたねっていう、傘ね、うん、でもね忘れやすいよね、あいみも。そうなんだよ、うん、よかったよかったって。そう、よかったですね。よかったよかった。わかりました。最初のお店で ね。よかった。ほっこり。偉いね。ほっこり。ほっこりで、ピエン案件って言って、ピエン。そう、ピエン案件。で、見つかったからね。うん。よかった。ね。あゆみんは？あゆみんは？はい。うん、はい。私はですね、なんかこの前あの電車乗ってて、うん、電車が結構満員だったんですね、うんうんうん、で私はあの座れなかったから立ってたんですけど、うん、で座ってる人の足をなんか電車って揺れるじゃんよく、うん、で揺れちゃった時にちょっとあの足元がぐらっといてちょっと踏んじゃって足を、うんうん、そしたら踏み返されてバンと、うん、それに結構あのびっくりしちゃいましたね、ちょっと悲しかったんですけど、うん、え怖い、でもね仕方ないじゃん、電車はね、まあ、やっぱりね、そうそうそう、気をつけててもやっぱなっちゃうけど、そうそう、でもタイミングが悪い、もう倍返しだってこと、えすごい、コメントラもコメントラもってすごい、って怖い、そうね、でもねやっぱちゃんと足元をねしっかりね、うん、頑張ってね、うん、やらないとね電車は、うん、でも困ってるし。あるよね、電車ってね変えないとね、うん、都会怖いって書かれてる、はい、みんながね、みんながみんなそういうとこあれじゃないからね、そうそうそう、たまたま、そうそう、その人もね、いろいろやっぱそう、いろいろね、毎日ね、お仕事疲れててね、そうそうそう、いろいろあったらやっぱりね、うん、もう眠たかったかもしれない、そうだよね、まあ、でもびっくりするね、それはあゆみ、そう、びっくりした、はい、そんな感じ、うん、ね、みんなね、気をつけようね、気をつけようね、みんなもう結論はもう電車気をつけようね、はい、みんなのね、いろんなね、その感情のことを聞けたということで、以上トークコーナーでした。イエーイ、いろんなね、いろんな感情になったね、うん、ね、喜怒哀楽、喜怒哀楽、はい、ということで喜怒哀楽になったということでね、こっからは私小沢恵美の進行でこんな企画をさせていただきます。題してニャジョイがサンタさんゲーム、クリスマスだね、はい、ということで12月といえばクリスマスということで、クリスマスにちなんだね企画で盛り上がりたいと思います。ルールはまず、はい、サンタさん役のメンバー3人とプレゼントを受け取るメンバー1人に分かれます。次に赤くて美味しいものとか冬に便利なものとかざっくりしたお題、プレゼントのお題が出されるので、サンタ役のメンバー3人はそのプレゼントを受け取るメンバーが喜びそうだなって思うお題に合ったものを書きます、うん、いいですか、ここまではどうでしょうか、はい、いきますか、はい、で3人ともサンタさん役のね3人が書けたらプレゼントをもらうメンバーは1回ね目を閉じて寝てもらいます。でその間にサンタ役のメンバーはカメラにねその書いたお題に合うメンバーが欲しそうなものを同時に見せましょう。この時はその書いたものは言わないで静かにカメラに見せてください、うん、でその時に放送の今配信をご覧くださっている皆さんもぜひね一緒にコメントにねその書いてくださったら嬉しいです。そしてスタッフさんの指示に従って回答の紙を隠した後にちょっとねラグがあると思うのでちょっと待ってあの声をかけていただくので、そのプレゼントを受け取る人は目を覚ましてください。
おはようって言ってください。はい、それでですね、次はプレゼントを受けてるメンバーのところに、さっきスタンテイクのメンバーが書いたプレゼントと放送をご覧の皆さんのコメントの中からスタッフさんがね選んだプレゼントが誰がどれを書いたかわからない状態で順番にチャットにね送られてきます。プレゼントを受け取る人のチャットに。で、この時放送ご覧の皆さんは誰がどのプレゼントを書いたかはコメントをしないようにお願いいたします。で、プレゼントを受け取るメンバーはチャットに送られてきたプレゼントに一つずつリアクションした後にどれが一番お題に合っていて自分が欲しいプレゼントかを一つ選んで発表してください。で、その選ばれたプレゼントを考えた人が優勝です。はい、はい、それではその後にねプレゼント答え合わせをしてみんなでねプレゼント選んでもらえるように優勝を目指して頑張りましょう。はい、頑張りましょう。どうだろう、分かった分かったかしら。うん、大丈夫、はい、大丈夫です。うん、はい、皆さんもね参加できるのね、こちら皆さん参加よろしくお願いします、うん、はい、お願いします。はい、それではじゃあまず3テイクとプレゼント受け取る側1人に分かれたいんですけど、どうする？プレゼント受け取る人誰にしますか？リコさん行きます？じゃあゆうかたんにしましょう。じゃあゆうかたんがプレゼントを受け取る役で3人がサンタになりましょう。はい、じゃあお題、あ、お題来ました。お題言うよ。はい、お題は触ると柔らかいものです。触るとなのでサンタ役の3人は触ると柔らかいもので、ゆうかが欲しそうなものを紙に書いてください、うん、皆さんもですね、欲しそうな柔らかいもの、柔らかいもの、柔らかいものってなんだ。ゆうかが欲しそうな柔らかいの、柔らかいの欲しいの。え、ゆうかが欲しそうな柔らかいものある？あ、難しいよ。あるよ、あるよ。え、ある、あるんかい。え、今ある。いやけどわかんない、みんなが書いたやつにあるかわかんないけど、何個か浮かぶ。はい、じゃあ書きますね、はい、ぜひコメント欄にもね、はい、ぜひ書いてください。皆さん、あ、難しい難しい。え、なんか柔らかいなって言うと、なんかどんなものか分かんなくなっちゃった。どんなものか分かんなくなっちゃった。柔らかいなんだ。柔らかい、確かに。でもいろいろあるよ、ね、言ったらもう全部柔らかいよね。確かに、そうでもない、幅が広いな。うん、うん、柔らかい。あー、大きいよね。まあこれでいきます。はい、楽しみ。なんかあれだね、もうさ、うん、サンタさん来ない年だから、うん、なんかプレゼントもらってる感覚になりそうです。すごい。あ、確かに。あ、そっか、クリスマスか、クリスマスのプレゼントって。そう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 、あ、いい子にしてますね、プレゼントもらえるように、ね、ね、あ、名前が分かんない。名前が分かんない。全然なんとなくでもいいよ。オッケー、皆さんのどうですか？かけた、皆さん。かけた。じゃあゆうかさんはね、いい子に寝てください。おやすみ、おやすみ、バイバイ、バイバイ、バイバイ、おやすみ。サンタさん役の皆さんは声に出さないように紙だけ出してください。せーの。あゆみ頑張れ。はい、どうでしょうか。ちょっと名前わかんなかったけど、伝わるかな。なんかあるよね、こういうやつ。あるわ、あるわ、あるよね。まあ迷った。 あれか、やばいな。これか、これか。あー、え、そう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 、それかな、これかな、名前。はい、じゃあ今スタッフさんがね多分メモしてくださっているので、お、あ、でも今映ってる、今映ってる。これはコメントの方のやつは読まない方がいいんだよね。うん、そうだよね。じゃあちょっと目で見て楽しみますね、今。モザイ、あゆみがモザイって。あゆみモザイクモザイクなってるよ。モザイクかっちゃった。さあ、あ、なんかいけたみたいなので、じゃあ皆さん回答をね下げていただいて、で大丈夫かな、ラグ大丈夫かな。じゃあ大丈夫かな、ゆうかさん、コケコッコー。
おはようございます。はい、あゆみんだね。あ、どうだった？あゆみんがモザイクかかってるんだなっていう夢見てた。え、すごいね。結構そう現実みたいな夢見てた。大丈夫？大丈夫だ。すごい。すごい。多分もうちょっとしたらね、ゆうかのチャットの元に多分来ると思うので、うん、プレゼントたちが。はい。だからゆうかはね、一つ選んでください。多分、欲しいと。あ、いや、そう、欲しいと思うよ。プリンだって、プリン。うん、あ、来た。おぉ。いいね、欲しい。食べたいもん。うん、おぉ、うんうん。プリン、いいね。プリン。プリン、いいね。うん。確かに、欲しいもん。欲しいかも。よく照れちゃうクッション。おぉ。あー、いいね。私が欲しいわ。いいね、確かに、あれも欲しい。ね、欲しい。うんうん、うん。ふわふわなんだろうな。うん、3、ふわふわ。うーん、なになに、なに餃子。うん、餃子、登山、水餃子、水餃子、餃子、水餃子、あー、登山、水餃子も食べたい。食べたい、わかる。なんかすいた。うん、なんかすいたね。さあ、最後、もう一個あるのかな。え、触る、柔らかい。確かに、ああ、柔らかい。柔らかい。4、モフモフのコート。わあ、欲しい。あゆみが欲しい。いいね。私も欲しい。確かに、あゆみ欲しいよ。全部欲しい。これ全部という選択欲しいですね。ね、はい、次5。グーグル1つ。お、また食べ物だ。シュークリームもいいな。シュークリーム、シュークリーム。ああ、いいね、美味しい。ということで。確かに出揃えましたね。じゃあ、ゆうかさんは一つね。一つだけです。はい、全部食べるよ。そう。と、よく寝れちゃうクッションと、水餃子と、モフモフのコートと、シュークリーム。おぉ。あ、そうだなぁ。そうだなぁ。そうだなぁ。どうしよう。決まるかなぁ。みんなも。じゃあ、決まった？うん。決まった。お、じゃあ、ゆうかが一番欲しいプレゼントは何ですか？じゃかじゃかじゃん、プリンでーす。おー、プリン、お、じゃあ、プリンと書いた方いらっしゃいますか？はい、あゆみー、嬉しい。おー、まさか、すごい、確かに柔らかいし。プリン、そう、あゆみはプリンでした。なんかゆうかちゃんプリン好きだよね。好き。最近ね、うん、あの昭和のプリン、昭和レトロな感じのプリン、うん、もうここですっごいずっと見てて食べたい、うん、固めの、そう、固めの、固めのね。あー、いいね。あー、ありがとう、うん、すごい嬉しい、めっちゃ嬉しい。まさか。じゃあ他のサンタさんはね、何を書いたかと言いますと、リコサンタは、私はリコサンタは、はい、モフモフのコートです。おー、いいね。はい。いいね。小沢サンタは、寝ちゃうクッションでした。名前がわかんなくて、ヨギボ。寝ちゃうクッションです。ヨギボ。悔しいなぁ。ということで、視聴者の方のプレゼントは、シュークリームと水餃子、うん、かな、うん、でした。ということで、優勝は、あゆみんサンタ。やったー。全部いい。全部いいね。うん。全部いいね。いいよ。わー。あ、すごい。5000人の方が見てくださってますよ。わ、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。じゃあ、もう一回いけそうなので、次の、じゃあ次プレゼント欲しい人。じゃあ、さっきあげてたから、リコ行く？あ、じゃあやります。うん、うん、あ、じゃあ、リコがね、プレゼント受け取る側ということで。はい。今回のお題は何かな？何かな？何かな？全部じゃない、あ、来ましたよ。今回のお題はカバンに入れて持ち歩けるものです。おぉ、難しいもの。うわー、リコ難しいな。私がカバンに入れて持ち歩けるもので欲しいもの、持ち歩きたいものだよね、うん、ぜひね、コメントの、配信を見てくださってる皆さんも、リコが欲しそうなカバンに入れて持ち歩けるもの、ぜひ考えてみてください。うわ、難しい、難しいかも。難しい。ペンペン、
持ち歩ける、カバン、カバンに入れて持ち歩けるものですよ。わあ、リコ何欲しいってしたかな、この間言ってた。いや、なんかちょっと発言でさ言ってないかなと思って言ってるかもしれない。あ、難しいぞ、リコ。難しい、ヒント欲しい。これ回答、あ、ヒント、ヒント欲しい。そういうゲームのヒントみたいな。あ、よし。カバンに入れて持ち歩けるもの。うわ、悩む。あと10秒で、決める。うん。え、なんだろう。さ、5、4、3、2、1決めました。はい。難しいね。難しい。決めました。わあ、こりゃ当たるかな。どうだろうね。え、でも難しいわ。これは難しい。むずいな。難しいね。うわあ、難しいな。そうだよ。でも、はい。ありがとうね。こちらこそ。いつもありがとう。さあ、サンタさんは書けましたか？プレゼントは用意できましたでしょうか？はい。はい。できました。ということは、リコさん、今日はもうね、おねんねの時間です。おやすみなさいませ。おやすみなさい。はい、ではサンタの皆様は準備のお時間です。じゃあ回答ね、みんな静かに開けていきましょう、はい、せーの、じゃん。オッケー。じゃあ今スタッフさんがきっとメモしてくれ、あゆみごめん、すいません。難しいね。まあでもね、見えてるから大丈夫だよ。見えてるよね。うん、見えてる。見えてる。いいね。すごい、皆さんも、おやすみなさいってみんな来てる。早く寝てねーって。さあ、どうでしょう。すごい、あゆみんが、また戻った。あ、もう大丈夫だそうなので、じゃあ、下げましょう、はい、回答。はい。大丈夫かな。それではリコさんを起こしていきましょう。リコさん、おはよう。おはようございます。おはよう。よく眠れましたか？はい、もう12時間ぐらいぐっすり。おお、だいぶ、ありがとうございます。よかった。よかった。ということでね、リコの元にね、多分プレゼント候補が行くと思うので。来ました。お、来た？来ましたよ。行きますね。はい。一つ目、うん、リップ。おー、いいね。いやー、それはそうだな。確かに、欲しい。うんうん。それはそうかもしれない。うん。これみんな、二つ目。うん。ミニの香水。うわー、あー。わー、いいな。待って、難しい。持ち運べるっていうのがキーだね。うん、そうだね、うん。やっぱり香水大事ですね。リスも大事だ。3。うん。高級チョコレート。ああ、いいね。チョコ大好きなんだよな。チョコね。うん。いやー、ちょっとこれ難しい。悩むな。え、全部いいな。全部？うん。4、1個です。ヘッドホン。おお。ああ。確かに。リコイメージあるかも。うん。ね。よくつけてるよね。ね。つけてる。うん。わ、いいな。どれもいいな。そして5つ目。うん。おしゃれなメガネ。いい。ちょっと待って。みんなさ、リコ考えてる。私が欲しいもの？うん。わ、みんなさ、すごいちゃんとさ、プレゼントする相手のことを考えてるね。なんか。リップ、ミニチュア、高級チョコレート、ヘッドホン、おしゃれなメガネ。おお、じゃあリコは決めてください、一つ。いや、これマジですか？マジですか？はい、一つですよ、はい。じゃあ京都決めました。おお、何ですか？見ちゃいましょう。じゃあリコの欲しいプレゼントは何ですか？はい、私が欲しいバッグに持ち歩いてきたいものは高級チョコレートでーす。あー、おお、まだ忘れちゃう。おお、あら、高級チョコレート
ストを書いたのは。お、じゃあ書いた方はいらっしゃいますか。せーの、いません。ということで、高級チョコレートを送ってくれた主は視聴者の皆さんです。優勝優勝だ、皆さんの優勝です。おめでとうございます。ください。おめでとうございます。え、あ、迷ったのよ、チョコレート好きすぎて。え、そうで、よくわかってる。確かにリコはチョコ好きだよ。え、そうなの、すごい。どうなった？あ、すごい、コメント欄よっしゃーってきてるよ。ありがとうございます。イエーイって。あー、サントさん、みんな何を書いたの？はい、私はですね、はい、こちら、ミニの香水にしました。はい、なんか、持ち運ぶかなと思って、リコ。うんうんうん、うん、はい。じゃあ、あゆみんさんとは。はい、ヘッドホン。ヘッドホン。なんか、もやヘッドホンです。そう、リコはちょっとつけてるからね。そう、そろそろ新しいの欲しいかなって思って。確かに。いいね。優しい。ゆうかさんとは？ゆうかさんとはおしゃれなメガネにしました。いいね。うん。メガネ。何個あってもいいもんね。なんか私っぽいのを多分選んでくれてる。ね。そう。みんな考えて。ね。ですが、選ばれたのは視聴者の皆さんの高級チョコレートでした。ありがとうございます。すごい。でもリコのこと分かってるね。ね。リコがもう一つの。あ、リップもファンの方ですよ。あー、嬉しい。いや、分かってるね。そうですよね。嬉しい。すごいね。ありがとうございます。確かにみんな食べ物選んでるって、確かに。確かにプリンとチョコ。おー、みんながもう食べ物。お腹空いてるんだね。そうだ、お腹空いてるんだね。時間帯もあるのかな？時間帯もあるのかな？はい、ということでね、まあ無事にね、みんなにプレゼントも届けられたということで、以上、企画コーナーでした。はい、楽しかった。楽しかったでね。楽しかった。いいね。いや、そんな楽しい時間もね、はい、あっという間に、そろそろエンディングのお時間となり、ね、ありゃ。はい、ここからは私、はい、藤沢莉子が、進行します。はい、よろしくお願いします。まずは、ニアジョイからのお知らせです。おい、1つ目です。11月30日に開催されたニアリーコールジョイ特別公演がご好評いただいたことを受けまして、来年2023年1月15日日曜日に再び山のホールにて追加公演の開催が決定しました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。現在、ニアリーコールジョイファンクラブ会員さん対象のチケット先行受付を12月18日日曜日の23時59分まで受付中です。はい、追加公演なので11月30日と同じセットリストでの公演になります。前回来られなかった方も、来てくださった方も、また一緒に盛り上がりましょう。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、2つ目です。2023年2月22日水曜日に発売されるイコールラブさんの13枚目のシングルタイトル見て、フォーチューンミュージック限定オンラインサイン会にニアリーコールジョイメンバーも参加いたします。ありがとうございます。第4次応募受付は12月14日水曜日の12時から12月15日木曜日の12時までになります。はい、2022年年内には第5次応募受付と第6次応募受付もございますので、こちらもチェックをお願いします。お願いします。はい、そしてです、12月23日金曜日、ヒューリックホール東京にて開催されるウルトラスフェスタクリスマススペシャルにニアリーコールジョイも出演させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、一般チケットが販売中ですので、クリスマスライブをニアジョイと一緒に過ごしましょう。待ってます。イエーイ、待ってます。嬉しい。さらに12月27日火曜日さらに品川インターシティホールにて開催されるスパーク2022 in 品川にもニアリーコールジョイ出演化させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、年末も一緒にニアジョイと盛り上がりましょう。お待ちしてます。お待ちしてます。嬉しい年末。そしてそしてですね、おっと、世界同時対戦 RPG のスマホアプリゲームロードモバイルさんとニアリーコールジョイとのコラボが12月22日17時59分まで開催中です。ダウンロードがまだまだの方はニアジョイメンバーの詳細ツイートからゲームをダウンロードしてから各メンバーのギルドに参加してください。
豪華参加特典もあるので、ぜひ私たちと一緒にゲームを楽しみましょう。はい、ぜひお願いします。はい、そしてニアジョイメンバーは個人のショールームアカウントもあるので、ぜひフォローはよろしくお願いします。はい、お願いします。今日なんか配信する方とかいらっしゃいますか？はい、おあらあら、この後が個人配信をするみたいなので、皆さんぜひあゆみの、はい、ルームに行ってみてください。集合集合はい、どのお知らせも詳しくはニアリーイコールジョイ公式サイトをチェックしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。それでは感謝を込めてランキング13位の方からお名前をお呼びします。今からお呼びするのはこちらで表示されているランキングなので、パソコンやスマホのラグなので、ご覧の順位と違ってもご了承ください。はい、それではじゃあゆうかお願いします。いきます。では13、はい、花江さんありがとうございます。ありがとうございます。12、白い惑星さんありがとうございます。ありがとうございます。水星さんかな、ごめんなさい、ありがとうございます。11、太鼓さんありがとうございます。ありがとうございます。10位、ゆいりんさんかな、うん、うん、うん、ございます。ありがとうございます。ゆりさんかな、ゆりさんかな、うん、ありがとうございます、うん、9位、うめちゃんさんありがとうございます。ありがとうございます。8位、リコさんありがとうございます。ありがとうございます。あら、リコさんありがとうございます。7位、たっちゃんさんありがとうございます。ありがとうございます。6位、ゆずきちハートあゆみさんありがとうございます。ありがとうございます。5位、さこつさんありがとうございます。ありがとうございます。4位、スイグスピリットさんありがとうございます。ありがとうございます。3位、トメコさんありがとうございます。ありがとうございます。2位、アキララさんありがとうございます。ありがとうございます。1位、シドさんありがとうございます。ありがとうございます。ございます。ありがとうございます。ございます。お名前をお呼びできなかった皆さんもたくさんのギフトやコメント、うん、本当にありがとうございました。ありがとうございます。あら、皆さん6000人以上の見てくれてるみたいです。すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいですね。ありがとうございます。今日の放送は皆さん楽しんでいただけましたか？はい、どうですか？どうでしたか？みんなとっても楽しかった。楽しかった。やっぱりね、お姉さんらしい、ね、できましたよね、うん、お姉さんらしい、うん、できましたよね、皆さん今年最後ですからね。いや、そうだよ、そうだよね、うんうん、ね、いくらです。あれ、コメントも皆さんどうですか、ね、あ、みんな楽しかったよ。圧やっぱり圧はかけてないですよ。そうなんですか。嬉しいですね。もざってて面白かったです。だってすいません、ちょっとね、毎回もざるので理解。可愛いですね。さんってお姉さん、あ、お姉さんですよ。よかったです。ありがとうございます。よかった、はい、今日の、ね、感想はぜひハッシュタグジョイドンをつけてツイートよろしくお願いします。お願いします。そしてですね、うん、次回の放送日は来年の1月10日火曜日の19時から配信予定です、はい、うん、この日が2023年最初のジョイドンの配信になります、はい、出演メンバーは決まり次第公式サイトや公式ツイッターにてお知らせします。うん、はい、もうなんか悲しいですね。え、ね、もうラストだ、本当にやばい、うん、ね、まあ、次回までの間が空いてしまいますが、画面右上のハートマークを押してお気に入り登録すると通知が来て忘れずに見ることができますので、うん、まだの方はぜひご登録をお願いします。はい、お願いします。2022年、たくさんジョイドンを見てくださってありがとうございました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。火曜日の7時からがみんなにとって楽しい時間になってたらいいなと思います。はい、2023年もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。2023年最初の配信も、うん、
絶対絶対見に来てくださいね、はい、お待ちしてます。絶対絶対ね、明けおめしましょう、みんなでね。明けおめです。それでは、うん、以上私たちニヤニヤニヤイコールジョイでした。良いお年を。良いお年を。良いお年をってもう言うの？早いかな。ありがとう。